ボディハント70点。いわくつき物件の隣に越してきたジェニファー・ローレンスとその母ちゃん。101分のお気軽スリラー、もうこういうのでいいんです。訳、はい、あり物件の隣に都会から引っ越してきたジェニファー・ローレンスがやってくるっていうだけでもうなんかワクワクしません？都会風吹かしてるこうジェニファー・ローレンスの転校生にがっつくね、田舎のハイスクールボーイたちとかね、田舎ののんびりした感じの警察とか、なんかこう人口密度の低さから来る街のね、なんていうんですか、こう閉塞感っていうんですかね、あとはいわくつき物件にかかる謎のイケメンとか、こう田舎ディテールとこう田舎のあるあるとかね、あとホラー映画の、ね、あるあるとかスリラー映画のあるあるとかいい感じにこう絡み合っていく様は、やっぱ怖すぎて見てられないわけじゃないですけど、こうちょうどいい感じに見れちゃう。そしてまさかの展開、先読み全然できなくなって映画に翻弄されちゃう、あの感覚が、まあ、ジェニファー・ローレンスの巨乳、もうちょっと露出あってもよかったと思うんですけど、まあ、そのね、あの感覚が一緒に味わえるっていうのはね、特に不満はありません。まあ、ただね、ジェニファー・ローレンスも一枚脱いでもよかったんじゃないのかなとは思いますけどね。はい。まあ、それをね、レビューとか見てるとね、やはり普通とかね、ああ、そういう感じねとか、そういう感じのね、感想で星3とかにしちゃうのはどうかっていう話ですよね。まあ、とにかくね、映画的な楽しさの一定水準は間違いなく超えてる。しかも紐の切り方とかね、影の盗み方とか結構フレッシュでしたし、なかなかナイスな褒めずにはいられないスリラー映画でした。